はい、どうも、小太郎です。っていうわけなんですけどもね。はい。今回はですね、はい、電車でね、あった、今まであった変わった人たちですね。はい。まあ僕の人生の生きてきてね、思い出す限りなんですけども、3つね、発表させていただきたいと思います。はい。まずですね、最近ですね、最近めっちゃびっくりしたんですけども、仕事の帰りに地下鉄乗ってたらね、多分40代ぐらいですかね。ちょっとね、男前なんですよ。ほんでね、男前で、まだ身なり普通なんですよ。ね。身なり普通の方がですね、こうやってですね、まあまあこれ鼻くそほじくってるとしたらね、もうすごいスピードでね、なんか、こう、電車のこう手すりに寄りかかりながらね、このスピードがね、えげつないんですよ。あれ、多分、あれ日常が出てきてるんでしょうね。これどこでよとってんねん話なんですけども。いや、もうこれ見たとき僕ガン見しましたよね。マジかよと思って。まだね、格好が汚らしいおっさんやったらね、まだね、100歩譲ってわかるんですけども、これ普通のみんなに男前の兄ちゃんがね、こうやって、今日は鼻くそ食べるわけなんですよ。すごいスピードで。いや、なかなか衝撃的でしたよね、あれは。あれは多分家でもやってるやつですね。はい。ほんでね、あとね、何年か前にですね、僕がね、京阪の京橋駅っていうところにね、出くわしたんですけども、なんかね、おっさん二人がね、ホームでなんか、ちょっと喧嘩になってるんですよ。ほんで、殴り合いの喧嘩になってるみたいな感じなんですけども、なんか、おっさんなんかもう明らかにね、構えとかなんかね、こんな感じでって、なんかこんな風になんか構えカッコつけてやってる、もう素人感丸出しわけなんですよ。ほんでね、そのままカッコつけて、ほんで、なんか蹴ったりして、おーいとか言って、またね、ガチでね、接近戦で戦わずに、なんかこうフットワークとか素人ながらのフットワーク使いながらね、中距離でね、喧嘩してるんでね、ちょっと笑げてくるんですよ、なんかもう、おっさん同士で素人の会話ってね。ほんでね、見ながらみんなちょっとブブって笑ってるんですよ。ほんでね、ほんで、まあ危ないやんけ、お前、ホームに落ちるやんけ、で片方のおっさんがね、こんな感じでなんかお互いフットワークね、交わしてたんで、一人のおっさんがね、なんか痺れ切り出したんでしょうね。なんか、ようよう考えたらちょっと恥ずかしいじゃないかいとか、その、おっさんに言い出して、ああ、それはそうやなっていう感じで、もうなんかそのままその、恥ずかしいじゃないかいで、なんかこう丸く収まって、そのままね、二人で階段降りてったっていう話ですね。まあそっから多分話し合いになったんでしょう。はい。なんなんでしょうね、あれは。ちょっとおもろかったな。ようよう考えたらお前、ちょっと恥ずかしいじゃないかいとか、ちょっと冷静になったんでしょうね。はい。で、あとですね、会った人っていうかね、よくね、こう、電車の中でね、こう、なんかこう、船漕ぎじゃないですけど、まあ、こう、肩に寄っかかってくるね、眠たい時に、こう、肩に寄っかかってくるおっさんおるじゃないですか。おっさんとおっちゃんがね。じゃあもう僕もこうやって、はーんって感じで大体どけるんですけど、おっちゃんやったらね。でも、もうおっちゃんやし、もう、あんまりいい気分しないじゃないですか、寄りかかってられてもね。これがね、一回ダブルでされたことあってね、右のおっさんもこう寄って寄っかけられて、左のおっさんもこうやって寄っかけられてね、こうやって、ダブルやんけと思っても、そのままね、もう、対象がしようなくて黙って固まってました。はい。ほんでね、逆にですね、一回ね、女子高生がね、なんか知らんけどね、もう明らかに、肩にね、こう、僕の肩にこうやって座ってる時に寄っかけられたことがあって、その時はですね、僕ね、これはね、何もしなかったですね。はい。これは痴漢でも何でもないですね。はい。もう、旗から見たらもう、おっさんと女子高生のカップルみたいになってましたけども、はい。そのまま、何にもしなかったです。はい。まあ、こんな感じですね。また思いついた電車の話を、電車であった不思議なことの話したいと思います。まあ、そんな感じで、ほな、さいなら。